はい、黒沢先生です。今回はダム部です。今回先生が来ているダムはこちらです。東京都の奥多摩にある大内ダムです。以前は奥多摩の紹介をしましたが、今回は小河内ダムを中心に紹介したいと思います。こちら側が吉水ダムです。今ゲートは閉まっています。吉水橋、そばから見てみましょう。ゲートがこの下にあります。ゲートのすぐそばまで水が来ています。こちらが小河内ダムの管理所です。小河内ダムの堤体に来ました。小河内ダムは重力式のコンクリートです。高さは149メートル。堤長長、この長さ、天板の長さは353メートルある大きなダムです。小河内ダムは残念ながらここから下に降りてダム堤体を見上げることはできません。また堤体を正面から見るためにはこの奥多摩湖の方から奥多摩駅まで続く昔道という道を散策しながら歩かなければどうやら見ることはできないようです。小河内ダムでせき止められてできた湖が奥多摩湖、小河内貯水池ですね。大きな湖です。標高530メートルほどのところにあるこの小河内ダム、ここでせき止められた水は都民の水道用水になります。ですからここを通称都民の水がめと呼ぶことがあるわけですね。正面に見えるのが展望塔です。ダムカードはこちらの展望塔でもらうことができます。今から行っていきたいと思います。はい、展望塔に来ました。こちらです。中に入ります。展望塔の中に入りました。ダムの流れる水の力を使って下の建物では発電をしています。ここが多摩川の潮流です。
一番上ですね。正面に見えるここ上がヘリポートになっていますが、第二取水施設で、ここから水をこの小河内ダムでせき止められた奥多摩湖の水を取り入れて、でこちらが雨水場という土地のところに放出口がありますので、そこから水を出す、そういう場所です。第一取水施設はまさにこの下湖の底ということですね。この小河内ダムですが、昭和13年に工事が始まり、昭和32年に完成したです。もう50年以上経っていたので老朽化が心配される声もありましたが、耐震検査をした結果、こちらのダム大きな地震にもまだまだ十分に耐えられる強度があるということで一安心です。はい、後ろの展望台でダムカードもらってきました。1枚目はこちら、はい、バージョン 2.1 の小河内ダムのダムカード、そしてもう1枚、東京近代水道125周年記念のダムカード、こちら。なお、こちらの125周年記念のダムカードは9月8日、令和5年の9月8日から配布開始で、限定枚数1万枚だそうです。1万枚ですからね、そこそこ枚数はありますので慌てる必要はないと思いますが、現在配布中。ダム堤体の反対側までは取ってきました。350メートル歩いてこちら側まで来てみました。さあ、そしてこちら、正面に見えてきました、ダム建設でコンクリートを運ぶのに使ったコンクリートバケット、バケツですね。この大きなコンクリートバケットにコンクリートを入れて、小河内ダムの建設に使ったということです。1回の運搬で約6立方メートルのコンクリートを運んだそうです。そしてこちら、ドラム缶の浮き橋、はい、こちらです。こちらはダム建設に伴って湖底に水没した対岸との通行路の代替として設置された湖面に浮く橋です。当時はこのようにドラム缶を使って浮き橋を作っていたそうですが、現在はポリエチレン発泡スチロール製の浮き子の橋ということで、現在でも麦山、それから戸面の2箇所に浮き橋がかかっています。浮き橋のところに来ました。人が何人か今渡ってますね。向こう岸まで行きます。麦山浮き橋、はい、この下です。浮き橋は揺れます。気をつけて渡ってください。だそうです。
はい、浮橋に来ました。これから浮橋渡ります。はい、今、はい、浮橋渡ってます。今奥多摩湖の上を歩いてます。はい、雪橋かなり揺れます。左右ではなく上下に音聞こえますか、ガターンっていう。これ橋が上下に揺れている音です。スリルがあるわけじゃないですけど、確かに揺れます。はい、奥多摩に来たらちょっと足伸ばして浮橋来てみるのもいいと思います。ぜひおすすめです。はい、では反対側に来ました。こちら上の方からもね、ダムを見ることができます。ちょっと上がってみましょう。山に注意なんて書いてあります。あ、7月14日令和5年7月14日熊が目撃されたということです。ちょっと怖いですね。小河内ダムは建設決定から25年、工事開始からは19年、途中戦争によって5年間の中断を挟んで昭和32年11月に完成しました。945世帯の運転と87名の尊い犠牲のもと、当時約150億円の総工費をもって完成した大きな橋です。現在では都民の貴重な水がめの役割を果たすとともに、奥多摩湖の愛称で多くの人に親しまれています。というわけで今回は小河内ダムから黒沢先生がお送りしました。東京の近代水道125周年記念のダムカードも配布中のこの小河内ダム、豊かな自然にあふれた奥多摩湖、ぜひ時間があるときに遊びに来てみてください。それではまた次の動画で会いましょう。さよなら。